焚き火とインフルエンサー。ちょっとおじさん、あんたのテント私たちのグランピングの邪魔、さっさと撤収してよ。山奥でのソロキャンプ。静寂を愛する50代の男の区画に隣の女が踏み込んできた。ここは私が正規に予約した区画ですが。はあ、生えないテントのくせにフォロワー10万人にこのダサいおじさんさらしてやろうか。女は男の焚き火に飲みかけのジュースをぶちまけた。管理人を呼びましょうか。呼べばインフルエンサーの私を優遇するに決まってるわ。お疲れ様です、オーナー。オーナー。英国の所有者です。マナーの悪い客がいると聞いて視察中でした。女の顔から一瞬で血の気が引いた。焚き火への迷惑行為は器物損壊、レッドへの無断公開の脅迫。うちの弁護士は優秀ですよ。そんなつもりじゃ。さあ今すぐこの山から消えてもらいましょうか。